皆さん、こんにちは。今回はパリ五輪のスポーツクライミング女子複合決勝で起きた日本の森秋彩選手をめぐる大きな議論について深掘りしていきます。小柄な日本人クライマーが直面した壁は文字通りの壁であると同時にスポーツの公平性という大きな課題を浮き彫りにしました。この問題は世界中のスポーツファンや専門家の間で白熱した議論を巻き起こしています。まずはこの論争の発端となった試合の様子を詳しく振り返ってみましょう。現地時間8月10日、パリ五輪のスポーツクライミング女子複合決勝、4位に食い込んだ日本の森秋選手は、前半のボルダーで4つの課題のうち完登が1つだけという痛恨のポイントロスを喫しました。特に第1課題では、154センチの小柄な体では届かないほど高い位置に設定されたスタートホールドに、幾度となく挑戦するも届かず、制限時間内に0点という結果に終わったのです。競技中、森選手が首をかしげる場面もあり、観客からも、これはおかしいのでは?という声が上がりました。この明らかに厳しいルート設定に対し、国内外から大きな反発の声が上がったのは言うまでもありません。A 氏、ザさんは、森選手の大会前のコメント、パリは私のクライミング人生で最大の舞台になるから気楽に楽しもうと思っているを紹介しつつ、リードでの驚異的な挽回は見事だった。だからこそスタートすら切れなかったボルダーは痛恨であり、セッターの技量が問われる事態となっていると厳しく指摘しました。さらに同氏は英国内の SNS で沸き起こった反応を紹介しています。スタート地点からここまで高く設定されていることは異例、狂気の沙汰だ、ルートセッターが森のパフォーマンスをダメにしたといった辛辣な意見が相次いだことを伝えています。中には競技責任者たちは森をいじめたのだと非難され、何らかの陰謀を企てたとまで言われているという過激な意見まで出ていたようです。実際森秋選手は競技後半のリードで全体最高の 96.1 点を叩き出し、会場を熱狂させる驚異的なパフォーマンスを見せました。だからこそ若干20歳の日本人選手に生じた不利に対する反発が広まったのでしょう。ハイカラビデオ。結果として森秋選手は 135.1 点で4位、惜しくもメダル獲得には至りませんでした。決勝に進んだ8人の中で最低身長の154センチの森選手は、ボルダーの第一課題で高い位置にあった最初のホールドをつかめず0点になったことが響いたのです。 A 氏デイリーメールも、五輪のクライミングスターがスタートすらできなかった、なぜなら壁に届くほど身長が高くなかったから、ファンは彼女がいじめられたと主張という刺激的な見出しで報じています。記事では森秋選手に対する海外ファンの同情の声を多数紹介しています。スポーツクライミングはいかに森さんがいじめられているかの最も顕著な例だ。背の低い人が五輪の舞台で不可能なタスクを課されるのを見るのはとても腹立たしい。多様性って言うけど何の冗談だよ。これが相森に起こるのは今回が初めてじゃない。こんな形でルート設計者から彼女が差別されるのは言語道断だ。相森は本当に才能あるクライマーだが、スタートすることさえできないほど高いルートを設計者が作っちゃったらできることは多くない。相森のことを本当に気の毒に思う。最も背の低いクライマーでスタートすることさえできない唯一の選手だった。これらのコメントは森選手の実力を認めつつ、ルート設定の公平性を強く疑問視するものばかりです。一方でこの問題に対して異なる見解を示す声もあります。元テレビ朝日社員の玉川徹氏は、テレビ朝日系羽鳥慎一モーニングショーに出演し、次のようにコメントしています。主張したいことはそれぞれあるんだろうけど、こちらから見ると正しいけど、そちら側からでは正しくないということは、日本だけではなくたくさんあったと思う。その上で、どちらから見てもおかしいものは変えないといけない。そこまで変えないといけないものはどれくらいあったのかと思う、と述べ、慎重な姿勢を示しました。さらに、スポーツクライミング女子複合の問題について、身長は有利不利がどんなスポーツでもある。他の部分は届いているわけですから難しい。ただ、全員が同じ条件でやっているのは間違いないとコメントしました。玉川氏の発言は、
スポーツにおける公平性の定義に一石を投じるものと言えるでしょう。確かに同じ条件下で競技を行うことが公平であるという考え方もあります。しかしそれが本当に公平と言えるのか議論の余地があるところです。これに対しエジプト出身のタレントフィフィ氏は自身の SNS で次のように述べています。パリ五輪スポーツクライミング複合女子の決勝で森愛選手が第一課題のホールドが高すぎて何度も助走をつけてジャンプするも届かず0点に。今回の五輪で IOC は多様性を前面に押し出しているようだけどこれって配慮がないと抗議されるべき案件じゃないの。フィフィ氏の投稿には口だけの多様性で選手ファーストとは思えないですよね。オリンピックは欧州人のためにあるもので多様性の中にアジア人は含まれないということでしょう。普通に公開いじめだと思いましたといったコメントが寄せられ多くの人々が同様の疑問を抱いていることがわかります。ハイカラビデオ。さらに SNS 上では次のような具体的な提案も見られました。有利不利があるのはわかっているし仕方がないがクライミングに関してはそもそもスタートすらできない設定にしたのが間違っているだろ。体操の鉄棒みたいに最初は補助をつけたり踏み台用意したりと何らかの救済措置を取れるようにはできるはず。この意見は競技の本質を損なわずに公平性を確保する方法があることを示唆しています。実際他の競技でも選手の体格差を考慮した工夫がなされているケースは多々あります。また別の視点から問題を指摘する声もありました。クライミングの試合で仮にリード、ボルダーの順番で行ったと想定してみたら分かりやすいです。まずリードで森愛選手が圧倒的な差で首位に立ち、その後ボルダーの最初のトライアルでジャンプしても届かないような設定となり、得点は0点。それが響き最終的には4位となる。あからさまな森愛選手外しのルート設定であり、大問題となったはずです。ルート設定はあらかじめ決まっていたとしてもオリンピックの前から森愛選手はリードが得意ということは知れ渡っており、それゆえにボルダーであのように届かないルート設定を行ったと疑われても仕方ないと考えます。日本側は問題視すべきです。沈黙は了解したと受け取られますよ。この指摘は競技の順序によって結果が大きく左右される可能性を示唆しており、競技設計そのものの公平性に疑問を投げかけています。また事前情報に基づいた意図的な不利な設定の可能性も示唆しており、より深刻な問題提起となっています。ここで一つ考えるべきポイントがあります。ボクシング、レスリング、柔道などは体重の階級制を採用していますが、身長の階級制は未だ設定されていません。一方で背が低く体重が軽い方が有利な競技もあり、メダリストの低年齢化が進んでいる競技もあります。このような現状を踏まえると今後身長差を考慮した新たな競技ルールの改定が行われる可能性も十分に考えられます。スポーツクライミングに限らず各競技団体が公平性と競技の本質のバランスを取りながらより多様な選手が活躍できる舞台を整えていくことが求められているのではないでしょうか。森愛選手の挑戦は単に一つの競技の問題にとどまらず、オリンピックが掲げる多様性やインクルージョンの真の意味を問い直す機会となりました。今回の議論を通じてスポーツの公平性や競技設計の在り方について私たち一人一人が考えを深めることができたのではないでしょうか。最後に森愛選手の素晴らしい実力と逆境に負けない強い精神力に改めて敬意を表したいと思います。彼女の挑戦は多くの人々に勇気を与え、スポーツの未来を考えるきっかけとなりました。今回の動画はいかがでしたか。スポーツクライミングや他の競技における公平性について皆さんはどのようにお考えでしょうか。コメント欄で皆さんの意見をぜひ聞かせてください。また今後取り上げてほしいスポーツ関連の話題があればぜひリクエストしてくださいね。この動画が面白かったと思っていただけたら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。